Doni Ahas Nietes. Usap-usapan ngayon ang posibleng pagharap muli ni na 4 Division World Champion Doni Ahas Nietes kontra sa isang 4 Division World Champion din na si Kazuto Ioka ng bansang Japan. Ito ay matapos maglabas ng order ang WBO na dapat mag-rematch ang dalawa dahil sa isang mandatory challenger na nga itong si Doni Ahas Nietes sa junior bantamweight belt ni Ioka. Matatanda ang unang nagkaharap ang dalawa noong December 2018 na ginanap sa Macau. Isang maaksyong bakbakan ang pinakita ng dalawa na kung saan nanaig ang kamandag ni Doni Ahas Nietes. Panalo siya via split decision. Sa kasalukuyan, may edad na itong si Ahas Nietes na 39 habang 33 pa lang itong Hapon na si Ioka. Parehong may impresibong kartada. 43 wins, only 1 defeat, 23 via knockout si Nietes. Habang 28 wins, 2 losses, 15 via knockout naman si Ioka. Kung sakaling matuloy ang rematch ng dalawa, napakagandang bakbakan na naman ang ating makikita. Parehong 4 Division World Champion ng Asia ang magbabanggaan sa ibabaw ng lona. Dito na ba makakarisbak itong Hapon na si Ioka o mananaig pa rin ang kamandag ni Doni Ahas Nietes kahit 39 anyos na? Sabay nating balikan ang maaksyon at dikdikan nilang unang laban. ゴング打ち鳴らされました。平成最後の大晦日、4階級制覇への共に黒いグローブです。ジャブを打ち合った左フックアン、そして紫のトランクス、下がってパンチを返す WBC 世界フライ級チャンピオン内藤大輔さん。さあまず立ち出てますね。ボディへのジャブから左フックジャブです。で、それがフェイントになってますね。右ストレート、今のストレートですね。内山さん、戦前井岡が言っていたのは相手は非常にニエテスも井岡のジャブが見えている。右ストレートが左フック。今日はやっぱ自分から手数出していいですね。右ストレート、1ラウンドからガンガンやってます。右ボディ、左ボディ、右ボディです。打って右ボディストレート届かなかった井岡。右フック、左ボディ2つ、ニエテス右フック、井岡胃袋のあたりにボディを打ったニエテスです。井岡は半身の体勢、右アッパーをもらった井岡。このパワーを発揮して左ジャブは相打ちです。内藤さんはその体の大きさ、厚みはどう感じますか？なので、ちょっと勝ちにくい部分も出てきてるんですね。52.16 キロリミットありませんでした。右オーバーフックガードしているニエです。この試合のレフェリーはアメリカのジャッジ3人が1ラウンドごとに両者に右ボディ2つ近い距離で打っていく井岡。パンチをもらいながらも下から攻める、ボディから攻める井岡です。ただニエテスはやっぱり体の使い方とてもうまいですね。体の使い方、そのポジショニングというところでしょうか。右ストレートニエテス当たった。ジャブ2つ井岡が出て左ボディです。アッパー2つ、井岡も右フック返している。右フックは当たったニエテス。しかし左こう徐々に出すのか、一気に出すのか。ニエテスの右、左ボディ、ニエテスが右ストレート当てた。左アッパー、36歳、百戦錬磨のニエテス、右フック、18戦、世界戦無敗のニエテス相手にパンチ相手にパンチもらいづらい。どうでしょう内山さん、そのニエテスの井岡、特に右左のも強いんですけども、それで井岡の内割りとかに結構狙ってくるんで、はい、そういうの気をつけないですね。ぐいぐい前に出るのはちょっと意外でした。意外ですか。はい。この体格とパワーでかなという印象も受けてますよ、僕は。左ジャブ相打ちした。これもカウンターの押し。3人のジャッジ3人がラウリーが試合続行不可能と判断しない限り何度1ラウンド中左もらっているようなダウンしてもノックアウトにならないフリーノックダウン制です。途中採点の公開はありません。ここが不可能な場合は4ラウンドまではドロー。右アッパーもらったような左アッパーもらっている。5ラウンド開始のゴング以降は得点による判定です。井岡もらった。そういう時の攻撃は強いですね。左ボディは2つです。右ストレートももらった井岡、強い追い込んで左ボディ、いいですよ。左ジャブから左フック2つ、右フックボディです。右ボディ、このボディっていうのは井岡のこのインからのボディっていうのはすごい得意なんで、これが当たってくれば右もらった井岡とかもそれを感じています。右アッパー、ショートアッパー当たった井岡、左フックまでつなげた右ボディです。4発打ってニエテスは1発左相打ち、右ボディもらわないようにしっかり体をこう入れたりとか肩入れたりして、左当てた井岡、いいですね。少し膝が伸びたニエテス。
それちょっと一瞬聞いたかもしれないですね。前であ井岡がウィービングダッキングでかわす。今までは非常に落ち着いた表情で待っていることが多かったので、表情する右アッシーンが非常に多くパートレーナーと父和則さんついた井岡。ただ内山さん、そのはい、打った後にしっかり相手のしかしニエテスもそれが分かっています。ガードしたニエテスです。やっぱ怖い部分がありますよね。何を考えて読めない部分。ボディへ3つ当てました井岡です。内山さん、やはりそうですね。左フックもらえることも井岡は重要ですね。そうです右ストレート、3人のジャッジがポイントを見分けます。ニエテスが入った。しかしボディは2人井岡ワンツー、今度は相手がガードしている。今度もガード、しかしボディへというところで採点の対象です。左ボディ派手に動かないですよね。派手に動かない。小さいところでサラストレーナーとコンビを組み直し、左も右をもらって井岡です。しかしここは耐える井岡。軽量級の中では共にパワーがあります。右ボディもらって井岡、しかしパンチを返している。右ボディもらった井岡。半分の6ラウンドが今終わりました。僅差では井岡が取ってるかなと。そうですか、はい、内藤さんと内山という一戦。ワンツーガードした井岡、カウント良さ、レベルやっぱ高いですよね。ワンツー井岡、攻めただけだった。そうですね。そうですか、右足井岡、のペースを鈍らしたりとか、カウンターいいです。そういったところが大事なんですけども、ただニエテスまだやっぱ動きはいいですね。そうですか、ワンツーギーです。伊藤さん、ギーです。しかしすぐにからちょっと若干イエテスはあるんじゃ掃除係として入門。トレーさんが現役時代もそのアラジムでこのニエテスを目にしていたというその名チャンピオン。左ボディジャブへ打ちました。高度なディフェンステクニック。ニエテスはワンツーを打った後でしっかり誘ってカウンターを狙っていくという、そういった筋ですね。具体的な指示が出ています。井岡追い込んだ、コーナーに追い詰めた。急に飛び込む、そんな印象がありますが、ガードしました井岡。始めたり、なんかじっと見てくる感じで、はい、もちろん何狙ってるか分かんないですけども、はい、ワンツースリー右左ジャブもらった井岡、しかし前出るボディジャブです。そしてまた左前ボディ2つもらった井岡、左ボディ左フックもらった井岡、左ボディがかすれただけ、左ボディから顔面へ、しかしガードしている家です。右ストレートに当たった、ワンツースリー、最後には井岡が前へ出てのワンツースリー、少し純粋な右ストレートというか、内山さん、外から回してくるようなそんなパンチでしたね。そうですか、右ストレート井岡、うまく当てられてそうですね。飛び込んできたニエです。いるのではないかという見立てでですね、入れていこうという指示が出ています。なるほど、今のもカウンターが綺麗に当たるか、ワンツー、井岡手勝手勝った、追い込んだ、ジャブ右ストレート、ニエテスは14年間負けなしです。シャリさん、戦い方少し変えざるを得ないようで、そうですね、左ボディ当たった、これはカウンターを狙っているのか、はい、右ストレートガードした、2つ取れば、取った方がとか、そういう感じかもしれないですよ。これはここで左いけないという、このまま流れたら井岡のところにつくと感じてるんだと思います。10対9が井岡が10か、ニエテスがここまで残り10秒、ジャッジボディいいんじゃないですか。残り2ラウンド、はい。ここからニエテスの方もガードが硬いお互い、ジャブ3つ、いいですね。ワンツースリー、この防御のテクニック、それがボクシングには必要だと、さあそれを磨いてきた井岡ですが、ショートアッパーから厳しくなりました。そしてリラックス、陣営もここが勝負と見ていますニエテス。強いワンツー、しかし届かなかった、逆にニエテス、左フックが当たった井岡、ジャブから右ストレート、しかし右アッパーもらっている井岡、ナイスナイス、来ましたね。左フック2つ、横メーカーニエテス、聞いてますよ。近い距離、右ストレート当てたニエテス、アッパーガードした井岡、左ジャブ右ストレート井岡、ワンツーニエテス、左フックまでつなげたニエテス、激しい攻防です。勝つのは井岡かニエテスか、ジャブは相打ち、右ストレートのモーション、左フック井岡、第11ラウンド、しかし相手もパンチを返した、
解説は内藤大輔さん、内山隆さんです。さあ内藤さん、最後の3分間が始まります。じゃあきっちりこのラウンド、もう本当微妙なラウンド多いので、きっちり抑えたいです。ここまでどちらもダウンは決していません。内山さん、はい最後の3分僅差あります。そうです、本当僅差だと思うんですよ。なのでここでしっかり本当にポイントを上げてくると思いますよ。左ジャブいいよか、打ってくると思いますね。本当いいです、左ジャブワンツもしかしたらこのー、いいですラウンド、右ストレートカウンターいいよか、まあお互いはねまだ倒せるパンチは持ってますんで。急制覇か、ジャブ飛び込んで逃げです、左フック、お、右ストレート当てたいいよか、ベルトは相手に流れるかもしれません。その中で互いに左フック当たっていいのか、いいです、左フック、左フックいいです、右ストレートカウンターに井岡はボディを振ってワンツーガードしてボディーバックに右フック、ボディーで打った、今度は近い距離ボディー2つ3つ、井岡が押し込む、間違いなく平成の歴史に名を刻むですか。残り30秒、井岡がフィリピンと日本の両雄一騎打ち、頂上決戦52.1キロスーパーフライ級ベルトを He's now the new WBO Super Flyweight Champion of the world. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.